これはいつでも持ってけへんし。これ何で電源入るの？電池がないんだ。これ電池に止めて。そういうのはすぐ電池なの。ここ開けとる。ああ、そういうタイプは電池が開かへんによ。だから、あれ、それは僕はもう無限を使うから。これはだからもうバッテリーが、あれできひんから、取り分けへんようになってるから。電池タイプでしょ？電池タイプやと思うけど。だから、飲んでこれ。飲んで。うん。4K って見てくれて。バッテリーよ。あってない。いやでももうちゃん電池あれやってないじいや、それはこうやってさ。ゃん。なるほど。あと6%。これもう使って何回だったらこうやって。13までいいよ。